はい、どうも皆さんこんにちは。本日はですね、グランブルーファンタジー1アニメーションの方なんですけれども、まあ、購入特典ボリューム1、まあ、ボリューム1のその購入特典はその特別なカタリナということで、まあ、ちょっといろいろと盛り上がったような思い出があるんですけれども、なんと今回ですね、全部の方の購入特典っていうのが出てきましたので、まあ、ちょっとそれを僕と一緒にチェックしていこうかなと思います。よろしくお願いします。まずは店舗購入特典ですね。店舗購入特典、ブルーレイ DVD1 巻購入特典、ビーツ告知ポスターと。俺アマゾンで買おうと思ってるんだけど、アマゾンって何もないのかな。あ、アマゾンでもらえるんですね、店舗このポスターは。でも俺ポスターはいらないかなポスターはいらないかな。シリアルコードオリジナルスタンプ。俺あんまりこういうなんかスタンプつけないんですよね。どうなんでしょうね。結構みんなスタンプ活用してますよね。みんなナウイですよね。あのなんだろう、ローアインのおしゃーみたいな、そういうの入れてて、こいつらナウイなって思うことがよくあったんですけれども、まあスタンプがもらえるみたいですね。あとはまあ店舗別購入特典、 Amazon だと B2 布ポスター。あ、 B2 布ポスターは嬉しいかも。これ貼ろうかな、自分の部屋に布ポスターをいいっすね。はい、でグランブルーファンタジージアニメーションブルーレイ DVD ボリューム1の方の封入特典は、まあ最初に言ってたように、カタリナと、まあ、こちらは有名ですね。あの結構前からですよね。書き下ろしジャケットイラストはルリア、絵コンテ集とか、まあ、いろんなものがついてくるんですね。オーディオコメンタリー、俺サントラとか、前僕ギルティークラウンが好きだったんですけど、昔やってたじゃないですか、アニメで。ギルティークラウンが好きだったんですけど、そちらの方でですね、サントラがついてきてたことがあったんですよね。グランブルのサントラとかついてたら嬉しいな。グランブルファンタジー全巻購入シリアルコードは、ヒヒイロカネ混合章ダマスコーセット、ダマスカスコーセットということでね、僕はこれを全部取っていくために買おうと思っております。ボリューム2の方といたしましては、はい、カタリナ。グランブルーファンタジー特典シリアルコード SS レア以上確定アニメ、あ、なるほど、 SS レア以上確定のスタレガチャがついてくるんだ。はあ、いいですね。6000円だけど3000円みたいなもんですね。俺 DVD で買いますよ、もちろんDVD で買おうかなと思ってるんですけど。ああ、そうなんですね。書き下ろしジャケットイラストはカタリナ、特典 CD、特典 CD グランブルーファンタジージアニメーション、あ、サントラつく、いいですね。俺サントラとかついてると結構嬉しいタイプなんですけど、ビューキャスト対応食品、ビューキャストとはスマートフォンやタブレット、あ、なるほどね。あ、サントラは嬉しいですね。結構いい曲多かったですよね、グランブルーアニメもね。オリジナルの曲とかついてると嬉しいですね。はい、次グランブルー、あ、3巻も方なんですね。グランブルーファンタジー G アニメーションボリューム3、3巻も、SS レア以上確定アニメレジェンド10連ガチャチケット。結構スタレガチャが引けると考えると嬉しいですよね。俺は嬉しいな。特典ブックレット、特典ブックレットか。俺ブックレットってもらったことねえな。どんなもんなのかわかんねえや、ブックレットか。はい、次グランブルーファンタジー1アニメーションブルーレイ DVD、 これはじゃあ10連ガチャまたなのかな。カミングスーン、あ、3巻までは出てるんだ。エヴァ4巻はカミングスーンということで、あ、違うわ。グランブルーファンタジー特典シリアルコード SS レア武器プロトタイプ、なんかこれさ絶対弱くないですかこれハズレじゃないですか。 SS レア武器プロトタイプ、なんかマグナ3凸ぐらいの性能っぽいですよね。やだなこんなの。もうむしろあれですよね、あのハデスパとかもうプロトタイプって名前だから闇武器だと思うんで、ちょっとハデスとかで必ず入れたいみたいな感じの武器に仕上がってくれると嬉しいですね。書き下ろしジャケットイラスト、特典 CD グランブルーファンタジー G アニメーションオリジナルサントラ2。今回は結構豊富ですね。ちょっとこの武器がひどすぎるような気も武器の詳細出ないと何とも言えないですけどね。なんかあんまり良くなさそうだな。書き下ろしジャケットイラストと CD のオリジナルサントラということで、これは嬉しいな、俺は。結構いい特典ですね。
はい、グランブルファンタジー1アニメーションブルーレイ DVD ボリューム5の方としましては、あ、こちらはレジェンドガチャチケットに戻るんですね。グランブルファンタジー特典シリアルコード SS レア以上確定アニメレジェンド10連ガチャチケット、各よろしジャケットイラスト特典ブックレット、ブックレットって何なんだろう、これわかんねえや、ちょっと後で調べてみますね。書き下ろしジャケットイラストはね、絵も好きなんでね、可愛いが来るといいな。次、ボリューム6、グランブルーファンタジー特典シリアルコード、あ、ジョブスキンなんですね。ジョブスキングラン&ジータ、書き下ろしジャケットイラスト、特典 CD グランブルーファンタジーサントラ3ということで、これはいいですね。サントラにジャケットイラストにジョブスキンジータ、まあ、可愛ければいいですよね、スキンはね、スキン可愛ければいいけど、まあ俺はスターレジェンドガチャとスキンってどっち取るかって言われたら、俺間違いなくスタレの方っていう可愛かったら嬉しいなというような感じですね。はい、そして最終話ボリューム7ですね。ボリューム6は9月27日発売なんですね。結構しばらく付き合っていくことになりそうです。でボリューム7の方としましては、発売日が10月25日、月1で発売されていくんですね。グランブルファンタジー特典シリアルコードジョブスキングラン&ジータ水着バージョンということで、夏が終わった後に水着が出る感じなんですね。なるほどね、水着バージョンか、可愛かったらいいな書き下ろしジャケットイラスト特典ブックレットというような感じになっておりましたということでね。いやー、これはどうなんでしょうね。まあ結構僕としては熱いかなっていうふうに思ってます。まあ全巻購入特典でヒーロカネ金剛賞ダマスカスが欲しいなとは思ってたのは確かですけれども、それ以外でも結構いい感じにね、うん、特典が封入されていますよね。特にやっぱりあのあれですよね、10連ガチャチケット、アニメレジェンド10連ガチャチケットがついてくるって考えると個人的には結構嬉しいかなアニメの1話のね、アニメの内容も期待できることでしたし、皆さんもね、もしよければ買ってみるといいんじゃないでしょうか。僕は全巻買ってね、まあ、もしその特典ブックレットとかの中身とかもね、ちょっとまあ映しはしないけど軽くちょっと喋っていこうかなって思ってるんで、まあもし買う予定がない人はね、僕の動画で感覚を共有すればいいんじゃないかななんていう話でした。それじゃあ皆さん、またお会いしましょう。バイバイ。